ナディア、昨日の留守電の強がりはどうしたのよ。やっぱりダメ、私もダメなの。パーッと蹴りがついたんだからいいじゃない。だってスタンダードに髪も切ったんでしょ。だってあーもういつまで泣いてんのよ。だってもう泣いてごまかすのやめたら。だって恋愛なんてただの自己欺瞞なんだから。だって好きな男に振られてこの世の終わりみたいに嘆いていてもいつかは現実に帰るものよ。明日になればお腹は空くし、来週ともなれば期末が来るのよ。期末？あんたもバカね。もう少し時期を選んでやればいいのに。いつこってば冷たい。あら、そんなことないわよ。こうしてちゃんと一晩付き合ってるじゃない。ありがとう。ま、こういうことは時間が何とかしてくれるわよ。いやよ、忘れたくないもん。じゃあ男ね。男に振られた傷を癒せるのは男だけよ。いいの、まだあの人が好きなんだもん。私一生この思い出だけで生きていくの。ああそう。